水族館の老舗として役割を全うできたことを誇りに思います。51年間ありがとうございました。ありがとうございました。これがつい先ほど午後6時に閉館した時の様子です。三重県志摩市の志摩マリンランド、最後の1日は3000人ほどが訪れました。志摩市の賢島に初めて大阪からの特急電車がやってきたのは1970年。この年大阪万博に合わせた観光拠点として近鉄が作ったのが志摩マリンランドです。開業当初から人気を集めてきたのがマンボウ。優雅な泳ぎだけでなく餌を食べる貴重な姿を間近に見ることができました。そして海女さんが水槽へ入って行う餌やり、これも開業当初から人気のイベントでした。泳いで見える。時代を映すユニークな展示もありました。1984年エリマキトカゲが人気を集めると海のエリマキトカゲを紹介。近いですよ。ペンギンが水族館を飛び出してお客さんと一緒に電車の旅をしたこともありました。2001年にはハゼの研究者でもある上皇陛下が美智子さまとご訪問。予定を超えて長い時間にわたって、ご観覧いただいたっていうことですね、はい、非常に、感謝といいますか、そういった気持ちでいっぱいですね。水族館は老朽化などで維持管理が困難になり閉館が決定。この魚どうするんですか。他の、水族館とか、はい、そういった施設に、もらっていただくことになりますね、はい。閉館のニュースが報じられると連日多くの人々が水族館を訪れました。これまで生き物たちを世話してきた飼育スタッフは閉館前の胸中をこう語ります。もうこれで人生終えてもいいぐらい、それぐらい楽しかったですね。そして展示室に設けられた大きな壁一面には来館者から感謝のメッセージが寄せられていました。いつまでもで、皆さんのお客様の、胸の中に残っていただけると非常にありがたいですね。苦労もありましたけど本当に楽しいひとときだったと思いますね。半世紀以上にわたって多くの人々に親しまれてきた志摩マリンランド、閉館当日の今日、新聞の折り込みチラシには地元の人たちが志摩マリンランドに寄せた熱いメッセージが。水族館にも朝から多くの人が詰めかけ、通常よりも30分早くオープンしました。お魚さん好き？好き。寂しい思いもあって、ちょっと最後ぐらい子供たち連れて、いい思い出になるかなと思って来ました。マンボウが見たいです。大きい水槽で見られるので子どもたちもすごい好きで、はい、心に残ってます。もう本当の正統派水族館っていう感じですごく好きでした。ただいまから阿波の絵図実演を行います。そして午後4時半過ぎ、開業当初から続く名物イベント阿波の餌やりも最後の時を迎えました。閉館は午後6時。閉館時間ギリギリまで多くの人々がその最後の姿を目に焼き付けます。本日をもちまして営業休止いたします。地元の方々をはじめ多くの方々に支えられながら営業させていただき、1270万人もの、来館をいただきました。51年間ありがとうございました。ありがとうございました。
大阪万博の年に生まれ、半世紀にわたって大勢の人たちを楽しませてきた志摩マリンランド。惜しまれながら最後の営業を終えました。